ね、壮大な話で気分ももう艦長伊藤やからね。いやいや、でもアメリカと日本とでやっぱり違うこと、バンとかやっぱりその食事とかしたりするわけですよ。やっぱりアメリカで食事は、はい、なんかその人はものすごく金持ってしてないけど、はい、こだわりないしで、はいはいはい、ほんまのその辺のスーパーとかコンビニとか、なんや、あのピザ屋とか、はいはい、あスーパーで、あの日本に関係してる人って結構、まあ、偶然かもしれんけど、スーパーで、うん、あの普通のスーパーよ、なんかコロコロのちょっとした小さいサイズその人をお土産用にいあの入れときたいから言って、いやいや、あのいいよ、ああ、アタッシュケース、あ、そうそうそう、で、シカゴ着いて、はい、まだ朝早かったからいうのもあるかもしれないけど、はい、結構大きめのスーパー、その栗山さんの、はいはいはい、ね、通訳の人と先生3人で行って、はいはいはい、で、客ガラガラでそのコロコロを持って行ったら、レジ打ちで、まあ、黒人の方で、ちょっと太った女の人で、はいはい、30ぐらいの、はい、なんか、あ、かかいみたいな感じでニコニコすんねん、はいはい、で、その通訳になんか英語で喋ってて、はい、何言ってますのって言ったら、はい、あ、6ヶ月前まで日本にいたそうなんですよ、あ、日本語喋れる、うん、はい、どこを言ったら、はい、ほな、綺麗なあのネイティブな日本語で岐阜岐阜岐阜徹夜しの姉ちゃんが岐阜とね、うん、何、なんで言うたら、まあね、あんまりなんか勉強みたいなこと言ってはったけど、ああ、いや、大学とかね、うん、岐阜ってね、はい、なんか逆に嬉しなってね、岐阜、まあ、なあの近いようで遠いところですよね、ほんで、なんかあの、ね、名鉄とか、はいはい、うん、いや、もう名古屋で縁のある人やから、はいはい、あの名古屋、私生まれたみたいな会話してたら、はいはい、あ、名鉄ね、とか言って、うん、あ、この間生まれて初めて名鉄乗りました、赤い電車、はあ、うん、いや、赤い電車、まあ、いろんな電車あるけどあれってすごいよな、あの張り目さ、近鉄もすごいと思うけど、名鉄のネットワークがすごい、岐阜から名古屋行って、豊橋まで行って、あ、豊橋まで行ってる、はあはあ、いや、まあ、近鉄もそうですけど、え、なんでお仕事で乗った、いや、あのね、あのこれ言えるのかな、あのポカチン神社、あのこうご神体があるのか、あれをちょっといっぺん見に行こうと思って、なんで、そんな好きなの、いや、青春18切符買って、はい、何回か、5回分あるから、はい、どっかで消費したいなっていうのがあって、え、あれってもし間違えたらごめんね、そういう男性の形のもんと、まあ、女性のんで、はい、なんか付き合い、押し合いすんじゃん、じゃなかった、いや、今年男の勝ちとか女の勝ち、ほんま、じゃなかった、次の駅なんですよ、うん、いや、まあ、いっぱいあるんでしょうけどね、うん、言うたら子孫繁栄のため、はいはいはい、あれが男神社が高田神社っていうところがあって、はい、で、そこから電車で一駅乗って20分歩いてるところに、はい、のうん、あの女性の形の下、はい、岩があるんですよ、ほうほうほう、これが結構離れてるから、まあ、はしないと思う、連携はしてないの、なんか一緒に合同でお祭りがある、いや、まあ近くにあるんで、なんかあるとは思うんですけど、俺間違いが、なんかそんな、いや、いっぱいあるんですよ、あ、そうなの、で、その法然祭りっていうのは、そのでかい、それを担いで、はい、2メートルぐらいあるやつを、うん、みたいに担いで、その奉納するっていうんですけど、それと似たような世界、日本三大奇祭っていうんで、あ、珍しいよな、一個あって、で、釜奈良祭りっていうのが関東の方にもあって、うん、何個かあるんですよ、なんか、一緒やね。さあ、俺たち、付き合いのやつかもしれない。奈良のあの、山奥の祭りじゃないですか。はい、その曲がぐちゃぐちゃになってるかもしれない。多分そうですよ。奈良と岐阜と、多分関東の方やと思います。はあはあ、で、岐阜の方行って、はい、はあ、奈良はまあ近くやからいつでも行けるけど、はい、青春18切符やから、ちょっと遠目行った方が、まあ有効に使える、ね。遠くじゃないですか、うん。で、行ってきたんですけど。それは、やっぱりあの、ちょっとこう、歴史的なというか、学術的な目で挙げたり、それも芸人目線で挙げたり。いや、まあ、僕もそのガロチャンネルで YouTube やってますから、はいはい、まあ、それの一環としてみたいな感じですね、うん、まあ、まあ、僕も見てみたいですしね、まあ、ちょっと見たいよね、知的好奇心がやっぱり、いや、そうそう、それはあるよ、言うたら、あの滝を見たい、岩その滝を見たいとか、うん、見たけど遠いみたいな、そこのやっぱり兼ね合いで、で、なんかその反応とかは、あの、いや、まだアップしてないですよ、あ、うん、今ちょうどね、YouTube 作って、で、アップロードして家から出てきて、ここ来てるんですよ、だから今、あのアップル、あれかなり時間かかるんですよ、押したことないか分かんないね、 YouTube の30分の動画を YouTube にアップロードしてたら6時間ぐらいずっとそのまま、あの今アップロードしてます、今アップロードしてます、 1%、2%、3%、 おっさん、あ、そうな、いや、なんか今、なんか早いのとかないの、急にね、いや、分かんない、遅い、いや、YouTube にアップロードするっていうのは遅いんです、遅いの、ああ、で、98%、 なんでここで止まっとんねん、みたいなのあるんですよ、利用者が多いからな、いや、なんか昭和的発想やけど、いや、だから15秒ぐらいになったら一瞬で上がるんですけど、うん、あ、長くなれば
ね、空襲。あ、チェーン、チェーンソー、チェーンソーです。あ、工事してる。あ、先生、あの、ベニヤ切ってました、あの、表で。あ、さっき言ってたもんね、この辺のお店してて、工事が多いって。今、効果音になったの。もう、呼びました、なんか。なんか、神さん出てくる。ね、なんかね。あーとか言って。あと、新しい演出かな。もしくはもう2メーターぐらいの川が迫ってきてるのかな。こんな川が来てるんかな。ちょっといろいろ、いろいろ話飛びますね。なんか川の話もしたいなって思う。いや、で、その何、はい、作業をしてあげるわけでしょ。そうもう、でも僕の動画、30分の動画、もうめちゃめちゃかかるんですよ、時間。あ、じゃあやっぱり、僕ら何気なしに見てるけど、はい、YouTube とかの、結構長編もんって言ったらそういう皆さん、まあこれはテロップそのパンパンパンやからまあそこまでは時間かかんないですけど、これでもでもアップロードすんので2、3時間かかるんじゃないですかね。ああ、まあ、なんやろな。いや、パソコンにもよるかもしれないですけど、私はパソコンが古いんじゃないか、安いんじゃないか、わかんないですけどね。俺もちょっと勉強せなあかんなもん。これ編集を凝ると大変ですよ。いやいや、さ、物事なんでもそうちゃう。だから今編集っていうのは簡単にその動画をそのいらんとこ切ってつなげて、うん、で音を効果音流してテロップ入れるっていう、まあ大まかに言ったらそれだけ。テレビの編集ね、ディレクターの方やってるようなそれだけの話、それだけの話ですよ。ただやっぱり見え張りたいじゃないですか、そのちょっとかっこよくね、あ、うん、俺テレビ出てるみたいにしたるぞみたいな感じで、もう俺がテレビを作ってるやつみたいな感じでやりたいから。そういうのは別に苦手じゃないの、そういうの好きな方の作業とか。好きでもね、やっぱり時間かかるんですよね。あれじゃないですか、プラモデル好きやけど、もうプラモ作り出したら2日、3日はかかるじゃないですか。ああ、もう俺不器用やからプラモはあかん。で、こだわってる人がわざとなんかその汚しを入れて、はいはい、なんか汚いのなんか普通洗うじゃないですか。うんうん、せやけど、このもうプロはその汚い色の土色のを買ってきて泥に見せるようにわざと泥をつけるわけじゃないですか。使用感を増すために。サビとか車のサビとかあかんもんですけど、うん、わざとサビさすわけですよ、あの人らは。でも、もう一周も二周も上行ってる人だよな。だからリアル感を出す、なんかこだわればこだわるほどそういうところに時間かかるわけですよ、うん、その汚い色のペンキこうできて、はい、汚い色をわざわざ汚い風に塗るために2日3日かかるわけですよ。もうみんなもうそういう戦いにもなってる。だからもうこの動画はやっぱりもう、はい、なんていうのもうシンプルやから、はい、これはでももう裸一貫やから、はい、みんなこれは、ね、やっぱり出てる人が人生経験が豊富やからね、うん、言うたらね、シンプルに見てもらえたらね思います。それをまた見てください、言うといた方がいい。ああ、太平画廊で検索していただいたら出ますんでよろしくお願いします。はい、お願いします。